インドネシア・バリ島から飛行機で1時間、ラブアンバジョという港町へ向かう。世界一大きなトカゲが見えるコモド諸島への玄関口として知られている。館内には至る所にトカゲをモチーフとしたモニュメントが飾られている。小さな空港だからあっという間に出口まで来た。ここにもコモドドラゴン。空港近くのホテルを予約したから歩いて向かう。今回の宿に到着。チェックインを済ます。軽食、お茶やコーヒーがサービスで用意されていて嬉しい。荷物を置いて早速辺りを探検してみることに。未知の土地の運転はワクワクする。結構飛ばしてる人もいるけど僕は安全運転。クラクションでの挨拶がラブアンバジョ流だ。3秒後に驚きの光景が見える。なんと動物たちが歩いて向かってくる。バイクが近づいても全く動じる気配がない。インドネシアならではの光景だ。人が集まっていたから少し寄ってみる。子牛たちが放し飼いされている。見慣れない色の木の実を見つけた。これはココナッツみたいで、子供が木に登って取ってくれた。喉が渇いていたから最高のおもてなしだった。ここの人と話して近くに洞窟があることを知った。そこまで船で連れてってくれるツアーをやっているみたい。面白そうだったから参加してみることにした。カラフルな家を通り過ぎて船乗り場に向かう。しばらくするとピンクの小さいボートが見えてきた。ボートに乗り込む。手動でエンジンをかける。スピードを調節するレバーとハンドルのシンプルな作り。沖へ出ると一気にスピードが上がる。水がきれいだから結構深いけどそこまで見える。30分ほどで小さな砂浜に着いた。未来少年コナンみたいな半ズボン一丁の少年が待っていた。慣れた手つきでロープをさばき船を止めてくれた。人が全然いなくて旅人の血が騒いできた。こじんまりとしたビーチで落ち着く。島を少し歩くと休憩所が見えてきた。今日の目的、ランコ洞窟までガイドさんが案内してくれる。この山道をついていく感じ、フィリピンのバナウェイを思い出す。裸足だけどどんどん進んでいく。ついていくのがやっとだ。10分ぐらい歩くと洞窟に着いた。中は鍾乳洞になっていて深さ4メートルほどの湖があった。そして美しい褐色の岩でできているみたい。天然フィルターでろ過されているせいか水が透き通っている。他の観光客に混じって泳ぐのを楽しんだ。洞窟から出るとどこからか視線を感じる。その正体は一匹の猿。こっちが気づいたと知るとすぐ海の方へ逃げてった。浜辺を散歩する。こんなに綺麗な海なのに全然混んでいない。有名にならないといいな。いい休憩場所を見つけた。しばらくここでゆっくりする。緩やかに時間が過ぎていく。神秘的な洞窟とちるい浜辺を楽しんだ後は港町へ戻る。晩ご飯の時間、レトロで温かい雰囲気の店を見つけたから入ってみる。コンクリートの壁、レトロ調、ウッドメインの家具、自分好みの内装だ。まずはインドネシアのローカルビールを注文。メインにはエビアボカドとツナの天ぷらの巻き寿司を注文した。きれいに盛り付けてある上にアボカドが新鮮で大変美味。大満足の夕飯だった。2日目の朝、ツアー会社が迎えに来てくれた。他の参加者と一緒に港へ向かう。町の中心地に着いた。
たくさんの参加者が待っている。コーヒーが売られている。いよいよボートまで向かう。自然の木をイメージした街灯がおしゃれだ。ボートに乗り込む。2階建ての船もあって楽しそう。船内の様子、椅子がしっかりしていて快適だった。カラフルな船たちを後に出港する。ツアーの内容やボートについての簡単な説明を受ける。港から出るとすぐにスピードが上がった。空気が澄んでいるから山の形がくっきりと見える。鮮やかな赤土の表面も見れる。波が高いと船の中がこんなに揺れることもあった。40分ほどで最初の目的地パダル島に着いた。橋のような船乗り場が見えてきた。順番にボートから降りていく。まだ9時だけど30度を超えていた。静かで穏やかな浜辺。休憩所が見えてきた。ここから島の頂上へ向かう。まずは階段を上る。まだ朝早いのにたくさんの人が行列を作っている。暑さと急な上り坂で息が上がってくる。しばらく登ると絶景が待っていた。記念に1枚。最初の場所に戻ってきた。浜辺にしか見慣れない光景。近づいてみるとほっといてと言わんばかりに去っていく。出発までしばらくあるから時間を潰す。僕たちの船がやってきた。次はいよいよコモドオオトカゲに会いに行く。20分ほどでコモド島に着いた。約5000匹の野生のコモドオオトカゲが住んでいる。大きな門がお出迎え。ジュラシックパークみたい。野生のコモドオオトカゲはとても凶暴だから必ずガイドと回らなければいけない。もしもの時はこの棒で押さえつけるらしい。本当に大丈夫かよと不安な気持ちを残しつつもパーク内を進んでいく。しばらくすると人が群がってる。コモドオオトカゲがいるらしい。全然わかんないけど。あ、やっと見つけた。どうやら子供みたい。いや、マジかよ。木に登れるなんて聞いてないって。間髪入れずに僕たちは次のコモドオオトカゲを見つけた。おー、今度はかなりでかい。豪快に手足を振りながらこっちにまっすぐ向かってくる。と思ったら右に曲がってくれて一安心。何かを探しているみたい。奥にでかい木が見えると思うけど、ガイド曰くこれはメスコモドの巣ということだ。興奮気味なのか動きが活発になると思ったらこっちに向かってきた。逃げたいのは山々だったけど我慢してカメラを回した。結局2匹にしか会えなくて入り口に戻る。なんと大きなコモドトカゲが2匹いるそう。いた。大人1人分くらいの大きさはある。存在感があってピクリとも動かない。5分後、まだ動かない。やっと動いてくれた。ファンサービスかな。大量のコモドフィギュアが売られてる。結構作りも良くて興奮が冷めないんで買っちゃうよね、こんなの。等身大サイズも見つけた。迫力満点。いやいや、こんなの本物みたいでびっくりしちゃって。あっという間に時間が過ぎ、コモド島を後にする。コモドドラゴンに4匹も会えてついてる1日だった。船に乗るとランチが配られた。朝から動きっぱなしだから助かる。その後はコーヒーのサービス。一服して次の目的地ピンクビーチに向かう。港がないから砂浜に直接船を止める。ビーチが本当にピンク色をしている。昔はレッドビーチと呼ばれていたらしいけど、観光客が砂を持ってきすぎて今ではピンクビーチとなったそう。
赤い砂はサンゴ礁の残骸から来ている。それがこれだ。素晴らしいのはピンク色のビーチだけじゃない。そもそも水が透き通っていてとても綺麗。ここなら何時間でも入れちゃいそう。でも残念ながら時間は限られている。ラブアンバジョの港町へ戻る。港に着いた後は夕日を楽しむために近くのリゾートホテルに併設されたバーに来た。バリ島でも有名なアヤナホテルのラブアンバジョ支店だ。ナチュラルウッドとホワイトを基調にしたモダンな内装でテンションが上がる。至る所に目の引くアートがあったり、テーブル一つでもデザインが凝っていて飽きが来ない空間だ。海の目の前に位置していて眺めがとても綺麗。いつかはあの部屋に泊まってみたいな。下に見える橋の向こうにはバーがあるらしい。綺麗な夕日もしっかり見える。ホテルに併設されたバーに来た。名前は確かユニークルーフトップバー。クラフトビールを注文したら突き出しでスナックがついてきた。大好きなハウスミュージックと洗練された空間で極上の夕日を楽しむ。暗くなるとより一層幻想的に。このバーカウンターかっこよすぎでしょ。3日目の朝、今日もツアーに参加する。目的地は綺麗なサンゴ礁が見れるレ・ピラテ島。定員オーバーで最初は断られたけど、どうしてもと頼んだらなんとか参加できた。ラッキーだ。参加者の確認が終わり、港へ向かう。ガイドについていき、しばらく歩くと港が見えてきた。これが今日のボート。昨日より若干小さそう。テーブルを囲むような席で開放的。飲料水が備え付けてあるから重たい水を持ち運ぶ必要がなくて助かった。安全対策もしっかりしてる。ゆっくりと出港する。海沿いにはモダンなデザインのホテルが立ち並ぶ。だいぶ沖に出てきた。この船の船長だ。乗組員なんだか疲れてそう。この場所が気に入った。風が気持ちいい。30分ぐらい走ると島に着いた。相変わらず綺麗なエメラルドグリーン。砂浜に船を止めて降りる。近くにサメが泳いでいる。命の危機を感じた。この島は無人島だから人は住んでないけれど、リゾート地として開発されていて、南国風のおしゃれな空間が漂っていた。観葉植物でよく見るような木たちがきれいに植えられている。いくつかビラもあって宿泊もできるみたい。ビーチバレーもやり放題。少し歩くと広場が見えてきた。他の人はもう着いてた。ウェルカムドリンクのジャスミンティー。島の説明を受ける。海で泳ぐ時のルールが厳しくて、自然を守りたい強い思いが伝わってきた。早速シュノーケリングに向かう。当然ここにもサメはいる。ビビって海に入れずしばらく時間が経つ。ノーペインノーゲイン。ようやく決心して海に行く。透き通るようなホワイトな魚と思ったら、日本では見られないようなカラフルな魚たちを見つけた。ここにはカクレクマノミ。本物を見れて大感激。複雑な作りをした美しいサンゴ礁が広がっている。そこで何種類もの海の生物たちが暮らしている。最後にはなんとウミガメにも会うことができて大満足なシュノーケリングだった。たくさん泳いだ後はお昼ご飯の時間だ。ビュッフェ形式のランチが用意されている。グリーンカレーが美味しかった。出発の時間までしばらくのんびりする。ここはほんと良かった。絶対リピートする。またね、レピラテ。すっかりこの街が気に入った僕は
最後にお土産を買いに来た。店の名前はエキゾチックコモド。コモドドラゴンの彫刻がお出迎え。店内は天然素材でデコレーションしてあっていい感じの雰囲気だ。激しく同意。貝殻でできた小物を見つけた。こちらを購入。これは皿として使おう。こっちは醤油差しとかに使えそう。購入。デザインに一目惚れ。迷わず購入。最後の夜、夕日が綺麗と評判のレストランに来た。プールも併設されている。向こうではヨガ教室もやっている。ナチュラルウッドとホワイトの内装が活かしてる。猫も夕日を楽しみに来たみたい。チョコチップ付きココナッツアイスを注文。しばらく読書タイム。たくさんの船が海に浮かんでいる。最高の夕日を楽しみながら、今回の旅行はここで終了。と思ったら、まだ続きがあった。Happy birthdayん？これは誕生日サプライズをしてる？そもそもこの人誰？とりあえず時間を戻してみよう。実は今日参加したツアーで地元のインドネシア人と仲良くなっていた。その人たちに一緒に夜ご飯を食べないかと誘われて今に至る。彼らはみんな職場の同僚、そして偶然にも事務所のボスの誕生日が今日ということで、これからサプライズに行くそう。見ず知らずの日本人の僕がケーキを持ってボスの家に突入したら面白そうということで、サプライズ役に抜擢されたのだ。車でボスの家まで向かう。ボスの家に着いた。ケーキを渡された僕、キャンドルに火をつけて火が消えないようにそーっと歩きながらボスの部屋の玄関まで向かう。不法侵入とかで訴えられないかとか心配になってくる。そんな恐怖を乗り越えドアをノックする。やばい、窓からチラ見されてる。絶対ドア開けてくれないでしょこれ。緊張感が漂う。その中、ドアが開く。はい、ゆきさん、お誕生日おめでとうございます。日本語でのセリフは無事に決まった。喜びと驚きが表情から見て取れる。というわけで突撃サプライズは無事に終了。一味違った経験でインドネシア旅行が幕を閉じた。日本にいたら決して経験できないようなことを体験できる。それも旅の醍醐味のうちの一つだ。これからも素敵な旅の思い出を共有していきたい。今回もご視聴ありがとうございました。